この一番こういう松の葉っぱがここら辺までいくと7、8本、これは 10本ぐらいあるわな。10本ぐらい。これでこれを5から4ぐらいにこう葉を透かす。これが黒松の冬の今度の春に向けて芽出しを良くするために、風通しも良くするためにね、葉を透かすという作業があるんだな。葉透かしという、これが葉透かしです。で上の方は松は勢力が上の方が強いんで、上の方は4本ぐらいできたら、あまり元気のいいのは3本ぐらい葉も残して、あとは全部取っちゃう、うん、そうした方がそうすると下の方の勢力と樹勢とまあ同じぐらいに、できるだけ同じように成長させるということですね。どこに芽があるかというと、ここ来年っていうのか、春、来春から夏にかけて、出てくる芽はここだよ。ここ見えるかな、ちょっと見えにくいかもしれんけど、まだね、ここの場合はこれですね、これを中心に葉を残す。これ中心に葉を残す、この場合はここですので、芽がここにあるよね、分かる？でこれを中心に周囲の葉を少なくする。ですからうまくバランスのよくこれ4つ残してね、でこの辺のちょっと不要なこういう、これはできたら取ってやる。そう、きれいに取る必要ないけど、やっぱりこの辺も、ハダニがここで越冬しやすいっていうのかな。まあ一度消毒しとるで、正月前に消毒したから、まあハダニが今生きとるっていうことはないけどね、またどこから寄ってくる可能性は、よし、これやるか。これね、上からこれ真ん中に芯があるでしょ。だからこういうの、こうやって見えるところはやりやすいんだよ、こういうね。であと5本残っとるけど、一番先端は元気がいいで4本にしても大丈夫。奥の方を5本ぐらいにして、こっちの外へ向かってる外の一番先端は4つぐらいでも大丈夫、元気がいいから。よし、こんな感じだな。そういう感じで、まあこうしてハスカシというのはどういうことかということを今見てもらっとる、ね、はい。じゃあハスカシが終わりましたので、今度はこれに針金をかけます。この場合は、模様着ですね。模様着のまあ一般的な樹形ですので、下の方からこういうふうにこの程度、これもこういう、ね、自分で頭の中で構想をまあここかける前に立てて、こういうふうにこの辺もこう下げたらいいだろうとか、こういう計画的な針金掛けですので、まあそれほど難しい、これは樹形じゃないもんでね、これが基礎みたいな一般的な針金掛けで十分だと思います。まあ
一番まとめにくいのは一番上の方でですね、上もあまり、ちょっとまだ若木のうちなんですが、頭をかけるときはちょっと多めに、枝を残しておく、この程度残しておいて、こうちょっと下げながら、あまり伸ばさずにこれぐらいの樹形で、かけたいと思います。長めに切ったから、こういう針金を通していくところがちょっと混雑した、こういうふうにね、ちょっと影になるかな、これ気をつけて、ね。この辺もいつも言うようですが、あまりぐっとこういう細い枝に力が加わると食い込みやすいのでね、いつも包帯を巻く程度の感じですね。少しここら辺の隙間があってもそれほど苦にする必要はないです。針金がちょっと太めのをかけると効きはいいんですけれど、ちょっとこういう巻くこと時間がかかるね。時間がかかるというよりこれぐらい丁寧さが必要。よいしょと。これで OK ですね。よし。ということは、ここからこうなるか。
ちょっと、ここを下げるか、ここをこういうふうに下げる、ここもうこれで最後上の方のちょっと調整、こういうふうで多分完成だな。今からちょっとそこら辺やって完成持ってきます。全体回していこうか。大きな隙間もないようで大丈夫だね。OK、いいバランス取れと。まあこういう風で風、これやることによって風通しも良くなるわね。ここで日当たりも良くなるというこの。芯の中へ光が当たっとるってことはこう風通しも良くなったということね、日当たりも良くなって、これが完成です。